四国88箇所の場所をピングマップ上に表示するサンプルです。四国88箇所の上に赤いマークが表示されております。ちょっと見にくいので拡大します。拡大するには右隅に上にあるプラスボタンをクリックします。このように拡大します。で、この中で、番号が振ってありますので、ちょっと小さくて見えませんが、12番札所をクリックします。すると12番札所で正山寺、所在地徳島県というふうに出てきます。で、検索ボタンも表示されますので、検索ボタンをクリックしますと、ブラウザが起動して、この正山寺の詳細データが表示されます。例えば正山寺の画像というのをクリックしますと、このように正山寺に関するいろんなデータが表示されます。で、元へ戻る場合には左隅上にマウスカーソルを持っていくと地図の画面が表示されますので、これをタップします。するとこのようにまた元の画面に戻ります。これも当然航空写真にすることもできます。このように航空写真にもなります。でもちょっと見にくいですね。これでまた道路表示に戻します。このように四国88箇所の上に赤い印をつけて詳細データを表示することのできるサンプルです。以上。